ああ、お腹すいた。いただいていきます。今日鮭のアヒージョ。アヒージョ多くね。アヒージョ率高くない？12時まで暇なんだよね。カプコンカップのガイル見てたよ。カバーっていう人。めっちゃ強くない？ああ、うめえ。今日配信なんじゃね？多分。あるはず。やべえ、まだツイートしてねえ。で、出番が遅いんだよね。3時だから12時半に行くんだよね、俺。ギリギリやろ。現地。終わったらすぐ帰ってくるよ。最近取り憑かれたように走って心配？暇なんだよね。暇ってよくない？昨日俺配給ちょっと見たんだけどさ、2話まで。あれおもろくね？映画がやるってなってさ、たまたま見たんだけどさ、遅い？
みんなに見ろ見ろと言われてたけど、すやばげーと思ってたの。たまたま昨日寝る前にネットフリ見ようと思って見たらおもろかったわ。そういう話かと思った。そっちねって思った。主人公の名前覚え出せないけど何とか商用今日気合入れて寝にくくてなるほど、イベントだからってこと、重くそ人鮭の重くそニンニク食ってるわ。でもなんかお客さんと直接話すわけじゃないからさ、よくない。別にそういうの気にした方がいいんだ。うわう、幸せ。ああ。案件もらってるなら PR つけないと捨てます。じゃあもう俺ご飯食べれないじゃん。一回案件もらったらもう常にむずくない？そういうもんなの。別につけてもいいけどじゃあ今後つけるね、全部。めちゃめちゃ仕事熱心だと思われちゃうけどいいかな。どっちでもいいんだけど。金もらってるんですけど、なんか例えばさ、これはどうなの？ダイエットの動画あげます。その食事としてナッシュなんかちょっと食事提供してよっていう動画を一本撮ります。その過程で、え、これうめえっていうのをツイートするのも仕事なの？むずくない？てか案件受ける側は義務がない。案件出す側にし、ああ、じゃあもうどうでもいいじゃん。なってかナッシュ側が言えばいいじゃん。普通に。ナッシュ側が言えばよくない？何キロやったのか教えて。え、わかんないけど、で、今日朝起きて顔見て、顔ちっちゃと思ったの。
だいぶあれだね、あの普通人間の中でも体重74、5キロだったよ。 4.8 とか今日まで測ってないけど、昨日測ったらここ3年で一番痩せてんじゃないかな今。でもさ、一日の体重の推移なんてさ、水でさ、変わるでしょ。まあまあ、ナッシュ食ってるから痩せるなんて思ってるのはもう間違いない。別にナッシュって普通に3、400キロカロリーやってさ、ご飯も食べてるから、毎食毎食。ライフガード一日4本飲むのやめたんだよね。それかな。どんだけ飲んでんだよ。飲めば飲むほどいいと思ってた。で、一食、700-800キロカロリーは取ってんね、ちゃんと。あと、もともとそんな食がさ、俺さ、いや、食細いのに食い張ってんのね。俺さ、なんかよく、おい、お前ら、あのカロリー爆弾を、あれしやがって、みたいな。俺潜在的に、なんか、もったいねえじゃん。飯っていっぱい食いたいじゃん。若い頃からのあれで。で、ちょっとでもいいカロリー取りてえな、みたいなさ。食が細いので。じゃなくて普通に提供された飯を、提供された分だけ、ちゃんと普通に食ってれば、多分人間って適正な体重になるんだなと思う。俺もカロリーバカだった。体重減らないし増えないんだけど、じじいになると重みがすぐ増えたら減ったりする。いや、減りにく、増えやすく減りにくくなる。多分ね。なんで体重公開しないの？いや、動画でするやん。そんなのさ、構成があるやん。動画でどうの方が、しかも今日から言わないにしよう。だから今から10キロ痩せることないじゃん。もうバレるやん、もう。動画ですやん、そこは。せっかくダイエットしてんのに。でもやっぱさ、筋トレしてるわけじゃなくて有酸素運動してるから多分筋肉持ちてんだよな。でも体がもう明確に痩せてる。朝起きて、あーってなんか胃もたれすんなーみたいな感じで、え？あれこんなに少ないけど、お腹がやっぱ痩せてる、すっごい。明確に。そちらも動画で。ちゃんと裸の動画撮ってるからさ、毎日。で、毎日、鎌田が家来て、なんか、裸の写真撮って、編集してあげようかなと思って。で、それファンティア。そちらファンティアで。スリーサイズも全部測ったよ。バスト105だった。そう、だからガムテープをいつもおっぱいにしてるんだよね。爆乳やん。グラビアアイドルやろうかな。
お前の家幕張近いの全然近くないよ。普通に都内に住んでるから俺。全然近くないよ。今日何のイベントがあるんですか？なんかね、APEX のイベントが幕張メッセであるんだけど、今それを思い出してちゃんとツイートしようとしてます。これか。じゃあ、エイペックス触るか。特設サイトからあれなのかな。引用リツイート。頑張るぞ。自信あるぞにしようかな。俺の出番は、15時半からや。優勝やにしとこ。何をもってして優勝かわかんないけどね。優勝や話しかけるなにしとこっか。一応それ入れとく？うぜえじゃん、話しかけられたら。チームメイトとかに話しかけられたらやっぱピキってなるじゃん。絶対優勝とかないんだけど。やめよう。頑張るぞにしても。何ですか、加藤さん優勝ってって聞かれたらめんどくさいから。出るぞ。俺の出番は。15時半からや。勝つしかねえなあ！にしようかな。なんか、いいのくれ。俺っぽいやつ。山本さやかのやつをコピペしろ。いいね。そうすれば。たし、一緒のやろうが。俺もうポストしちゃった？え？しちゃった？危ねえ、もう一回しそうだった。しちゃった男だ。しちゃった男なんだ、俺は。ポスト。これ誰と戦うの？まだわかんない。でも相手が誰であろうとか関係ないんだよね。俺がどうあるか。だと思わない。中国と韓国のストリーマーなんだ。へえ。コントロール終わったら帰りますが、はい。僕は配信でみんなと一緒に見ます。せっかく、じゃあ、一試合目は練習しとこうぜ。俺でも本当はあれやりたいよ。せっかくやるならさ、まあ、ぶっちゃけコントロールもおもろいんだけど、あれやりたいよ。なんだっけ。バトロワやりたいよ。それは贅沢？贅沢っちゅうもんか。まあ、時間取られすぎちゃうもんね。
当にできないじゃん、もう。ねえ。無理じゃん。どうする俺がバンされてたら。え、マジでできない。エルデンリングが起動中になってた？エルデンリングスが？これでいいか。多重起動できないんだ。本当にぽいな。ワイプでかくない？しかも喋ったりもできないだろうしさ、俺。プレイで見せるね。今日プレイで見せようかな、みんな、俺。どう？ナイスだってコントロールって別に喋ることなくない？ないよね。おいガス、体ねじ込めって日陰に言われたらうんって言うわ。話しかけるなよ、でも俺にって言うわ。話しかけるなよ。一応自分の出番が終わったら帰ろうかな。感度写真撮っとけ。お前いいこと言ったね今。え、パソコン変わったらさ、変わっちゃうんだっけ？で、マウスのさ、感度とかわかんないじゃん。アカウントにしてほしいよね。偉くない？俺。何ここ。初めましてなんだけど。なんかすごい盛り上がりを見せてる。何ここ。はどうも、はじめまして。え、これどこですか。広くないですか。こっちか。なんか俺 A 来ちゃった。いつの間にか。うま、金も。いい位置いるね、俺。うまくない？あ？
コントローラー11じゃん。見えてるぞ、YouTuber。勝ってる俺。負けてる、なんで。そして引っ掛け。こっちに投げとくわけよ。それが後の三陣を買うというわけ。でみんな戦闘を楽しみすぎていてさ、全然増を確保しに行かないんだけど、いつの間にか 3点取りされてる。みんな分かんない、どこに攻めていっていい かここが楽しそうだからここにはいるけど俺。B 強そうだから B よっか、なんとなくな。味方か。お前そこやべえな。とんでもない追い上げ見せてるやん。航空してる。なになになに、うわーん。3点取りされとるやん。行ってきていいっすか、味方のために。うま、金棒だー、金棒だやんだー、負けそう。あそこ強くね、あそこしばき行くわ俺が。道がからん。どうやらここらしいな。おめえいいもん持ってんじゃねえかよ。やめてそれ。あれ壊さない方が良かったかな。
めっちゃ負けとるみんな。来なよ。はい、あ、はい、はい、やべ、あれ、ネメシスが消えた、みんな。ここ、やべ、ネメシス投げ出したクレーバーで行くしかねえ。もらっていくぜ、フラットラインを、君の。やめてよおーらー、今日優勝やだ。あそこ絶対取れないじゃん、じゃあ。あそこ絶対取れないじゃん。ねえ。行っていこう。嘘だ、無理じゃん、ここ。ここ取るゲームじゃないです、すみません。ここ取るゲームですか、じゃあ。ここ取るゲームで合ってますか。でもあそこ強くない。マップが分かんねえな。こんな一生懸命練習の俺だけまさか。普通に指示も出せていい。バーボーバーボー。ナイス。負けですかこれ、まさか。なんじゃこれ。なんか楽しそうだからそう言ってくるか。なんかさ、チームデスマッチやりてえな。エントリーに行くのだるいじゃん、大変じゃん。負けた理由を考えてください。俺がゾーン取りに行かなかったからじゃないかな。どう思う？そうか。マジでコントロールしか出番ないの。はい。
ただそんな少ない出番の中、頑張っていきたいと思う。俺は。腐らずに。あれ？マップどこだった？やべえ、ストポかよ。じゃあもうカタリスト使ってあの声聞こう。何が変わったんだろうね、マップね。めっちゃ底折りするやん、みんな。勝利を引き当てましょう。近い！やべえ、道が分かんねえ。あ、味方だ。敵を貫け。やべえ、味方カバーしに行かなきゃ。あれ味方じゃねえ、これ敵何チームもいるわ。あ、やばい。ナイスカバー。うわ、マジか、逃げられた。すごい、すごい、すごい。やられてー。なんかちょっとキャラコンが上手くなってる。いや、あのキャラコンが上手いだろうって見せてるだけで別に何もできてない、実は。話しかけるね。うんこしてきていいですか。
あたーチーです。チーですと思い出したけど、チーキとペックスしてる。あいつも言ってた。え、じゃあやればよくない。なんかでもね、俺地域でやるときは大会出たいんだよね。緊張感のあるところでやりたいんだよね。絶対強そうこいつとか。ガスじゃ古いか。ああ、なんだここ。ちょっとわかりませんな。これはただ単純にぶっ殺せばいいんでしょ。さっきのマップだね。あ、上上がった。もう上取られたよ。やば。もう上取られたらやばくないこれ。まだキルが起こっていません皆さん。俺がこじ開けるか。こじ開けていいっすか。何この静かなるこのチームデスマッチ。行っていい？ちょっとこれ。やだ！最初に死にたくない！やめてー！やだー！やー！よし。こうやって下ろすことが大事だから。また戻ってきた。研究を続けるとしよう。このマップ上強すぎるじゃん。遠距離チクチク系になっちゃう、こんなんじゃ。それが俺の実体 M で500ダメ当てるか。最速であそこを取るゲームなの。これ無理じゃん、これこれ無理じゃない、上飛んの。どうしよう、みんなクレーバーで抜けばいいか。いい武器ありまんた、皆さん。なんでこんな降りてくんだよ。
せっかく面白そうな武器取ったのに。またあるお前逃げれると思ってんのか、逃げれると思ってんのか、ガスだよ。おい俺ホライズ見つけたら全員殺していくからな。しかも下にする。返せ。絶対さっきのやつだ。もうホライゾン強いよ。強いゾンじゃんこれ。めっちゃ強くない？ごめん味方だった。やば、やる。このマップ俺好きじゃない。みんな嫌です、断ります。ハボック、うん、いや抜けるのやだ。てめえホライズはお前を忘れてねえぞ。俺はやばくね、こう。来ねえからホライゾンぶっ殺してやっから。あれ？そっちか。なんかいつの間にか俺高所取ってるよ。あれ？取った。やん、うわマジか、このクソホライゾンに負けた。うわマジか、俺負けんのかあれ。強っ、あのクソ有利な状況で負けんのか俺。負けんだよここ超うめえし、マジで被験者を放置してるんだな。戻ってきた。マジっすか、ナノホライゾンマジっつえ。いじめるわこいつ。あ、いなかった。
わ今バレねえと思ったのには。カトレノフ出たのにな、久々にな。カトレノフじゃない、今カトレノフ上位互換だよ。カトレノフ使ったのにな。クソもねえな。ホライゾン。こういう展開ばっかり続けばいい。すべてのシーンで、すべてのゲームシーンで、そう思わない？一人で倒す。こじ開けるわけよ俺が。もうあるやんけ。そっちいたか。あのホライゾン殺しに行くわマジで。俺許さん。あのホライゾン俺ライバル。どこにいる？ホライゾン速攻くれ。おそらくあそこに集まってくるだろう。ゾンのことなら。ちょいぐれ。お前だけは俺殺す。チキショウ。このマップやだ。他のマップやりたい。もうここの取り合いじゃん。あ、このマップしかないの？コントロールラバサイフォンじゃん。これ楽しいじゃん。で、コントロールのラバサイフォンで B にこもるっていう。どうそれ。今日のイベントこれを2回やるだけなんだけどさ、俺出番あるかな？カメラに映れるかな？しかも名前は話しかけるな。おい、さっさと始めようぜ。おーっと、ラバサイフォンの B で加藤純一こと話しかける中ガスで固めている。解説だね今日。平岩さん、よし、じゃあ言っとくわ。平岩さん、俺の B に注目だ。ここすこ、俺、マジで。あ、エルスターあるじゃん。ちょっと待って。エルスタートリプルテイク。やば。B 固めてって言わんばかりに。ん？取り手をショットガンのように使う。
ガスおじ2人で守ろうここ。おいまさかの味方にガスおじいるぞ。どう2人で守るって。であとは一生エルスター撃ってればいい。やば、一旦ね冷静に。なるほどあそこね、了解。何ここ半分空いてるよ。おいおい、うわわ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 、チャラい野郎が嫌がれ。やば、ただいま、ここどこですか。ここは、なるほどね。ちょっと、いいガスだけれども、とにかく引かれ。お前ガスおじいてここ取れると思うなよ。味方のガスなのか敵のガスなのかマジわからん。チャーラい野郎がいるな。あいつなかなかやるね。こぞレレレレレレジッタとレレレジッタ。やば。からよいしょ。さあ今回俺が楽しむ番だぞ。あれ C 取られちゃってんじゃん。あれ来ないの。特攻隊が来た。その武器むずいよな。じゃあ A 取り行くか。じゃあ俺が特別やで。守護者になりたい気持ちがあるんですよね。で俺はこう生かしていただきます。こう生かしてもらいます。こいつだけ俺がやっとくから、あとはみんな頼んだ。よし、あれ今味方が倒してくれた。はい、イベント配信あるよ。
多分だ。あ、いる。じゃあね、俺がビートル行くか。超やばいっすここで、こんな未だかつてないぐらい固められてるただどうしてだろう、ここに挑戦していきたいという気持ちがある。俺はガソリン2人でここ攻めるの超楽しい。よし、ガソリン2人で攻めよう。よっしゃ、行けよガソジン、お前行け。それはやばいよ。あれ、ここどこ。ええか、やっぱ B を制する者がこのゲームを制するのが。ただガストージと2人で B 取りに行くの超楽しいから。あと地味にヒュージーがだりいよ、みんな。ギャーやばいミサイルで殺された。えらいな、釣られたクマ。徹底して B を守るべきだったが抜かれてしまいましたね。強っ、奥田。ランクさ、俺これマップがあんま好きじゃないんだよね。ストームポイントどうもね、ま、マップが好きなんていうかさ、ガス王子出せないからさ、ガス使いたいんだよね。俺ゴミマップだと思わないんだけど、ガス王子使えねえんだよ。俺ガス王子使いてんだよ。お前ベックスやってるじゃなくてガス王子やってるだけじゃ。そう、ガス使いたいんだよね。楽しいんだよね。ガス下手だぞ。別にうまいから使ってるわけじゃなくて好きなんだよね、ガス。めちゃくちゃあの毒で苦しんでるやつを見るのがざまって思う。苦しめって思う。家の中でガス焚かれて苦しんでるやつ見るのが好きなんだよね。気持ちいいんだよね。
正確になってんだと思う俺。どこ行こう、最後の方にいるか。あ、なんか最後の方取り放題じゃん。死が急速に迫ってくる瞬間が一番生を実感する。チャンピオン取っていくか。ちょうど一回も味わってねえんだよな。ウルト強化して最終アンチにウルト投げて苦しんでるやつを上から見るっていうのやってないんですよね。それやりたいんですよ。それをやっていこうと思う。絶対こうじゃん正解は。それをしていく。フラトラネメシスとかしようかな。カバンがねえよ。うわ、ボルトネメシスにしよっかな。困っちゃうね。取っとこうかな。あれ地道にあれを集めるのって強そうじゃない？うわ、めっちゃ寄りそう。もう一回読んでもいいなこれ。あ、取りに行ってくれた、ありがとう。多分これ取りに行ってるよね。ハーベスターを発見。アンに行けって言ってんだけど俺が。行くのめんどくせえから。行ってくれるかな。アルティメット促進剤を発見。ピースキーパーを発見。言ってくれた。びっくりした。レベルアップした。アップグレードで有力な変数が手に入りそうだ。アップグレードの力が体を駆け巡るのを感じ、スコープを発見。近距離用だ。どうしよう、みんな暇になっちゃった。周囲環境をマーク中。広がりすぎてる。マップを確認しろ。目標発見。敵はあの方角にいる。これ寄りそうじゃね。さらに上にグーンって。どう、ガス置いとく一応。まあいっか。
俺は取りに行かないよ。俺はもうずっとここにいる。ここにリングコンソールがある。これ何これ。新しいキルリーダーだ。正直言って私がなりたい。ハーベスターこんなにあるんだ。ダメージプラスハーベスターか。え、ビーコンもそうなんだ。へぇ。じゃあこれでも上がるの俺。やば。まあそこは仕方でいっか。この音何これ。アンチか。びっくりした。じゃあ赤アーマーなんてさ、もうなかなか取れないんだ。敵に続く道だ。気づかれる前に捕らえよう。敵がいる。で、あっち。あっちに敵がいる。ラウンド2。リングのカウントダウンだ。バリアにされる心配はないね。次のリングが現れる場所を見つけた。マップを確認しろ。あそこに敵がいる。あっちに敵だ。分かった。恵みは我らにあり、レプリケーターが降りてくる。私に眼力を恵みたまえ。ガス壊したと。敵を発見。えらく慎重な立ち回りをしてるね。セルがないやん。でもフラググレネードを詰めるこれ。相手ベスト今何だった。やばいそれ。やだ、やだ。まあ、どうあがいても女詰めらんないじゃん。わかったよ。じゃあもうガス固めるよ。そんなこと言うなら。お前がその気なら。でいいんでしょう。少しシールドをリチャージする。部隊の 50% がダウン。このまま敵が出ている。やっば。デカネギどこに捨てたっけ俺。ここにだっけ。あった。もう動けまへんねこれ。一方的に撃たれて終わるな。もうここでいいんじゃね。二回クソ弱い。ああ、開きまくってるから本当だ。で、1回か。これ、ここだな。
もう顔出すのやめた。もうほんとやめた。もうお芋やん俺。お芋ですか皆さん。次のリングに入っている。周囲環境をマーク中。レプリケーターを移送中。レプリケーターが来る。まさにまさに科学の脅威なんだな。壁じゃんできますアピール。ごめんな、壁じゃんできて。あの普通に言ってみようかな。みんなは壁じゃんできますか。この時間を有効に使うために壁じゃん教えましょうかって。やっぱちょっとでも高め合っていきたいじゃん、チームメイトとは。総合力上げていきたくない。暇だからちょっと顔出してみようかな。やめよう。やば。二段構えで見てやがる。あと6部隊しかないよ。さあどこだ。俺はここだと思う。ラウンド4リングのカウントダウンが始動。全員がリング内にいる。さあお前あれだよな、さっきからジュンのこと遠距離でチクチクしてたよな。お前回ったんだぞ、奪われる側に。あいつが達人張りにうまい。リロード中だ。傷を手当てしている。あいつは絶対下に降りてこないから。これが固めて起こして、オッケー。お、ねえ拾わせてよ。
セールが拾えねえよみんな。おネメシス変えよっか、ボルトに。強くねここ。1、2、3、1、2、3、4、5。あと一個どこに置こう。階段か、正解だね。完璧やん。上取られたらきついね。投げ物ねえか。多分これ近くにいるんだろうな、すでに。いやここでこの上最強じゃない？外した。これみんなで上来てえな。これみんなで上来てえな。上来れますか？話しかけるな、なのに。あ、ホライゾンの Q とウルトをどうかわすか。下降りちゃうか、そしたら。完璧やん。報復 Z ウルトじゃん今のは。これやりたかったんですよ俺一生。簡単。ウルト投げてりゃ勝てるんでこのゲーム。
文字通りアルティメットなんで、アルティメットなんですよ結局。加藤純一史上最高のアルティメット来たね。全然ランク上がらんやん。あ、キルポが少ない。名前変えたとか確かに。どうせログインできなくてギリギリになるんだから今のうちに変えとこう。名前何にしとこうか。加藤純一です。加藤純一だから気軽に話しかけてにしとこう。よし、行ってくるわ。